皆様こんにちは。ファイナンシャルプランナー監修、工場勤務の底辺脱出、貯金1000万円の日常です。超安月給、手取り13万円、低所得者の工場勤務がお金がなくても楽しめる、なんと予算0円から3000円で時間旅行、お金を使わず見ているだけでも楽しいスポットや、レトロな喫茶店に銭湯を体験、タイムスリップし昭和の風情あふれるレトロな街を満喫する方法をご紹介します。動画でご紹介するのは3000円を使った旅行プランの場合で、ご紹介するプランから買い物や飲食を減らせば減らすほど安くなっていきます。最初に訪れたのは昭和レトロな喫茶店、ティールームのポパイです。昭和的なレトロメニューを求めて市外からも客が訪れるお店です。朝から地元の人で繁盛する。お店の雰囲気は飾らない昭和の街の喫茶店といった感じで、濃厚でどっしりとした自家製のプリンを使ったフルーツとクリームのたっぷり乗った3780円と、サイフォン式の本格的なブレンドコーヒー330円をいただきました。このお店のプリンサンデーは濃厚プリンに生クリームに、アイスクリームもたっぷりでボリュームがすごくあるので、食事代わりにもなるほどのボリュームだったので朝食代わりにいただきました。このメニューを頼む場合は昼食代わりにするか、食事の量を抑えるかして、どちらかにすることをおすすめします。サイフォン式の手間暇かけたコーヒー作りの様子は、理科の実験のようでとても面白く、水を入れたガラスボウルを火にかけると蒸気圧で沸騰した水が上がり、火から下ろすと真空状態になったガラスボウルに液が吸われて下がるとのことでした。地元住民との会話を大切にしており、お店の方も親切でフレンドリーで、いろいろと教えてくれて、すごく楽しい時間を過ごすことができました。ティールームポパイにはレトロスイーツ、レトロランチメニューなどいろいろとメニューがあり、最近は暑くなってきたので次回の訪問時にはあんみつを食べに行く予定です。楽しくて美味しくてお腹もいっぱいになり、昭和レトロと科学博物館の両方を楽しめるお得な体験ができました。予算を抑えたい方は330円のサイフォンコーヒーだけにして、余裕がない方は抜きにしていってください。お腹がいっぱいになったら商店街の散策です。東山商店街のことを生きている昭和レトロ博物館と当チャンネルは呼んでおります。その理由は、令和の普通の生活では絶対に見かけないような珍しいものやレトロなものとサービスがたくさんあって、実際に利用できるからです。店によっては大正時代から続くお店もあります。金星堂さんというパンのお店は、日照記、はい、分かってる、分かります、あのこういうやつで、こういうなってなったでしょ、ここです。それをヒントにしたやつ、はい、でしよったんやけど、あまりにもこのお店は神戸ではサンライズと呼ばれるメロンパンが開発されたお店で、雑誌にも掲載をされていた店主さんがメロンパンの歴史を教えてくれるメロンパンの博物館です。切ってるわけです。要するにスポンジが入ってるね、はい、中に、はい、それで挟んで、要するにパンの生地とパンの生地の間にカステラ入って、それでクリーム上と下とこうライン。売られているパンは昔ながらの昭和レトロなパン約40種類で、昔ながらの懐かしいチョココロネや本当にカステラが入っているカステラパンなんかもありました。翌朝の朝食にダブルチョココロネ140円とサンライズ160円を購入しました。喫茶店を抜きにされた方は水筒持参で公園で買ったパンを食べてください。食べられる無料のプチ水族館、お魚屋さんの水槽にはイシダイ、ヒラメ、アジ、たくさんの魚たちが泳いでいて、無料で水族館を楽しむことができます。
お金を払えば調理をしてくれて、晩ご飯のおかずにもなります。必食串カツの大人気店、港川公園駅東山市場に行くと絶対に行くお店が、昭和にタイムスリップしたかのような黄色、オレンジ、緑のレトロなのれんがトレンドマークの稲田の串カツ。調理場が目の前にあるので串カツができる様子を見学することができます。稲田の串カツは東山市場の串カツでは一番の人気店で、良い油とパン屋のパン粉と上質な食材を使った作りたての串カツをいただくことができます。つい気をつけてね、ここ置いときます。ありがとうございます。これはいいか、これは味です。ありがとうございます。こんな感じで揚げ場からすぐに直接運んでくれるので、こんな風に衣がプチプチと動いていて、まだ揚がっている途中の熱々をいただくことができます。おすすめは火によって変わる感じで、前回のおすすめはじゃがいもでしたが、今回はアジ130円とイカ130円をいただきました。行列が絶えない人気店でお土産購入、サキイカのおかやん。平日でも朝から夕方まで行列の絶えない超人気のスルメ屋さんで、金曜日に取材をしましたが、朝の9時でもこんな感じでした。スルメを作る工程を間近で見ることのできる珍しいお店で、スルメはもともとは1枚のイカで、イカに圧力をかけて焼き、焼けたイカを専用の裂く機械に入れて作ることを知りました。お値段は540円で、普通のスルメとは比べ物にならないくらいに味も美味しかったので、お土産におすすめです。お土産を買わなければ予算を抑えることができるので、お金のない方は見ているだけで OK です。レトロ旅行の目玉の銭湯、神戸市兵庫区は歴史のある町なのでレトロな銭湯がとても多く、銭湯は兵庫観光の目玉の一つです。本物の昭和を満喫、芦原温泉。今回訪れた芦原温泉は、昭和の時代にタイムスリップをしたかのような非日常的なレトロスポットで、お風呂の種類も多くてお風呂のテーマパークです。銭湯巡りにハマっていて、レトロな銭湯が大好きで、レトロな気分を盛り上げるために、昭和レトロなカゴバッグのお風呂セットを持って銭湯に行きます。神戸市がキャンペーンのようなものをやっているので、動画放送時点では神戸市の銭湯は安めの450円です。ゆっくりとお風呂に浸かったり、いろいろなお風呂を楽しんでいると、1、2時間くらいは銭湯で過ごすことができ、コスパの良い娯楽です。お風呂上がりの楽しみ。昭和レトロな銭湯はお風呂上がりのドリンク選びも楽しみで、神戸レトロなご当地ドリンク、アップルをいただきました。レトロドリンクは今時の飲み物には珍しく、栓抜きを使って開けます。近頃の若者は栓抜きが使えないそうで、私は若者ではありませんが、童顔なので開けられるかどうかを心配されました。栓を開けるだけでも珍しい体験、140円で懐かしい昭和の体験ができました。ちなみにドリンクの名前はアップルですが、味はみかんで、昔の人がオレンジジュースと被らないようにアップルにしたそうです。近くには芦原温泉の他にもいろいろな銭湯があり、おすすめの銭湯をいくつかご紹介します。おしゃれでレトロな港川湯。港川湯は一度潰れましたが、若い世代が経営しており、レトロ、アート、音楽をテーマにリノベした若い女性でも楽しめるような銭湯で、古き良き時代をしっかりと残すレトロでモダンなおしゃれで清潔な銭湯です。シャンプーやリンスが無料であったり、いろいろと楽しい工夫がされている銭湯で、特に面白いのはお風呂の種類が毎日日替わりで変わるお風呂があることで、本格的な薬湯から変わり種のパイン飴などいろいろとあり、行くのが楽しみになる銭湯です。レトロとモダンが融合しているので、
ドリンクの種類も豊富で、先ほどご紹介したアップルや今風の珍しいドリンクもあり、新しい味に出会うことができる場所でもあります。激安5つ星の天然温泉朝日温泉、たったの450円という破格の激安銭湯価格で、極上の源泉かけ流しの天然温泉に入ることのできるコスパの良い銭湯です。日本天然温泉機構より認定を受けた源泉かけ流しで、泉質も非常に良く、日本温泉協会より5つ星評価をいただいているとのことでした。こんな感じでこの日の日帰り貧乏旅行は終わりました。気になる貧乏旅行の金額は、昼の11時頃から夕方の6時まで遊んで、お土産と翌日の朝食もゲット。このプランで使った合計金額は2800円。交通費を節約するために移動は超燃費の良い原付で行い、ただ同然の値段で移動をしました。交通費を考えると3000円以内になり、この内容でこのお値段は破格です。これ以上にもっと安くしたい場合は、喫茶店での食事をやめ、水筒持参でパン屋で買ったパンを公園で食べ、お土産を買わなければ1350円で済みます。そしてチョココロネも無残に潰れなくて済みます。市場を見るだけなら交通費だけで済むので、ご近所の方なら最安0円で観光できるので、予算に応じてプランを削ってください。原付配合の旅。春になったので暇な時に原付で旅をすることも多く、この日は山に登って神戸の風景を一望し、道がわからなくなり墓に迷い込みました。原付の旅もお金がかからない娯楽で、原付の旅旅行も企画しております。本日はご視聴ありがとうございました。工場勤務をしながらの動画作成の励みになります。高評価ボタンとチャンネル登録お願いします。